第7回こんなのがラジオしてていいのだろうか。店長行かれてるやんさあ、どうもどうも、お久です。はい、何年ぶりでしょうが。そんな経ってないな、うん、はい、こんなのがだね、うん、はい、質問をちょっと受けたわりまして、うん、ああ、匿名のやつ自分で作ったのか。なわけねえだろ。まだやらせか、この番組を見てる人たちやらせか、恒例のじゃねえよ、番組やめてくれ、いつも通りの質問です。ちょ、結構笑えますね。メンバーの一人のイノさんあまり見ませんが、都合が悪いだけなんですか。死にましたお亡くなり。いや、どうなんですか。いや、先週ちょっとお葬式をしてね。んちょっとやめよやめようやめよう、それは誤解を生む。景気悪いね、景気悪いなじゃないな。いやー、いや違うんだよ。んですか。あのね、あのセイ、セイエイと、うん、まあ、タカと、まあ、俺たちはね、学校は一緒なのよ。だからね、うん、まあ、何かと、うん、まあまあまあ、俺は大体暇なんでね、うん、そうだね。まあ2人の事情さえよかったら、まあ、いつでも遊べると思う、まあ、そうだね、うん、なんだけど、イノがね、まず学校が違う、うん、違うね。その次に予定を把握できないいやまあ暇って言っとったけどな、土日。ほう。ただまあなんとなく、あとあとさ、言っていい、うん、あのマイクラとか3人でやっとうから、うん、すごいな。そうそう、うん、だ来てもらったらあいつだけ暇になるし、別のことをするから、ね、そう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 ですね。まあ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 、はい、その他もろもろ理由がありまして、はい、あとね、まああまり見かけないと、ちょっと夜中女遊びを、はい、誤解を生むからほんまに誤解を生むからどのかと思ったけど誤解を生んでしまうからですね、うん、まあそんな感じですね。そんな感じ、うん、まあ連絡を取りづらいと。そう、いろいろ、まあいろいろ言うあれですよ、あまりここでは言えないみたいなねまあちょっと裏の方でねやめよう、うん、だからね、まあそんな感じです。はい、そんな感じだね。はい、はい、ありがとうございました。はい、これだけなんですけど。だよね、やっぱり残念ながらこれだけなんですけど、あの俺のね個人の方にね結構届くものがありまして、もうこれをもう回そうと、こっちに、はい、ほう、こっちに、あのこんなのの方に回そうと思いまして、はいはいはい、まあ持ってまいりましたと。はい、質問というか、なんというか、新しくで止まっと新しくで、新しくでプロジェクト世界はやらないんですか。はい、やってます。実況でってことよ多分実況でっていう、まああのね、あの音ゲーがそんなに上手くないのよいやまあお前らは別にできるとしても俺はもう全くもってできないからね。あの、いや俺もそこまでよ。ちょっと動画ちょっと撮る、それだったら、まあ、またじもうオッケー、また撮ろうじゃ、ね、3人の実力をちょっと見てもらいたいわけよはいはいはい、ほんまにね、うん、そんな上手くないのよオッケー、待って、俺だけもう恥よオッケー、わかった、お、じゃあ気が決まった、これいいや、うん、よかった、よかったよかった、はいはい、いや、マジか、え、マジ言っとる、うん、俺があの、桁外れよ、いや、レベルが、み、あの、見てほしいのよ、普通に、あの、どんだけできないのかをまあまあ、じゃあやるのはプロジェクト世界でいいね。まあまあまあ、オッケーオッケーオッケー、いいね、オッケーオッケーオッケー、じゃあちょっとそれを今後の実況でね、はい、やっていくということで、実況で、はい、ありがとうございました。ありがとうございました、はい、いやよかったいいねよかったこれは、うん、ではまたまた私の方の、うん、はい、1日だけハリウッドスターになれるとしたらまず何する、ということで、ハリウッドスターですよ。金持ちの印象しかない。うん、あ、金持ちなの？え？いや、だいたいなんか金持ちじゃん。めんどくさそう。まあパパラッチはいっぱいついてくるけど。うん。そうだね。え、けど金持ちのイメージめっちゃ良くない？まあそうやな。な。スターっていうぐらいな。あ、どんだけもらったやろな。まあまあ金持ちね。億単位でもらったんじゃん。うん、でかいの出たら。マジ？知らんけど。いやけど億単位は俺ドルやろ。だから分からへんよね、もう。ドルやったら100万ドルいってないから。いや、すごい。だって、まず、海外のもう、
豪邸とかすごいもんね。なんすごい。桁違いやもん、広さが。で、あんないらないけどね。質問。何するかですよ。うん。一日だけって言うとしたら、まず何しますか？だから何でもできるとしたらってことですよね、多分。まあ、金持ち、人気者、うん、映画とか、どういうジャンル撮りたいとか。出演できるやろ。ああ、俺はね、ゲームとかアニメ結構好きやから、ちょっとあの声優系ちょっとやってみたいやん。え、ハリウッド声優？ハリウッド関係ねえだろ。え、やらしてくれへんの？ちょっと外れてきたやん。もうちょっとバカが出たぞ！何でもできるって言ったじゃない。ハリウッドスター。じゃハリウッドスターそこら辺、じゃあハリウッドスターがそこら辺にさ、ちょっと関連付けな、なんでハリウッドスターにしたってなるやんじゃん。何でもできるとしたらにするやろ、それやったら。ね、じゃあハリウッドスターならうん、うん、俺は可愛い、めっちゃ可愛い女優とキスシーンを撮る。わからんわ、もうほんまに。え、なんすか。まあキスシーンって別にあれ遠近使ってるだけなんですけどね。あれ物によるやろ。ああ知らんけど。チュッチュしたやつもあったら。チュッチュしたいね。可愛い子ならば。よくだだ漏れやん。まあ。というのね、まあ。キスしたいとしたら年下確定やね。うん、まあまあ。まあね。じゃあ、続いて、あなたですよ。あなたですよ。あ、俺か。あなただけですよ。こだてないの。ちょっとバカ発言ありましたけど。バカ発言。俳優とさ、関係ないバカ発言が出ましたけど。うん、はい。でも、他の俳優の人と。共演したい。なんか出たい。おー、それは日本の俳優？いや違う、だから他の俳優とのヒットラーと。はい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 、おー。絶対俺は無理。例えば？陰気発動する。例えば？いや、トム・クルーズとか。ああ、有名どころね。有名やな。ウィル・スミスとか。わかりやすいよ。あとすっごくわかりやすい。シルベスタ・スターローンとか。急にわからんくなった。わからへん。わからへん。あれ何やったっけ、ボスの缶コーヒーの CM でと、あーなんかおるね、うん、やばい、あの人もテレビ見ひんからわからへん、なんかああいう人らとちょっとなんか撮ってみたいなと。あー確かにいいね、うん、そういうのはいいわ。撮りたい、撮ってみたいということです。アニメの声優さんになりたいな。はい、はい、まあねという感じでした。はい、いやなかなかありがとうございます。はい、はい、いいねいいねえ、その絡めていいね。では続いて、はい、周りから誤解されていることを一つ教えてください。誤解されていること。そうですね、誤解をされていることを一つ教えてくれと。誰が言います？誤解、ああ周りっていうレベルじゃねえ。まあ別に4回でもいいですけどね。4回？ん？どういうこと？4回？どういうこと？ということでね。はい。待って。どうぞ。答え振ってください。じゃあしゃあないわ。ちょっと気になるけどね。あのね、じゃあ俺から行くわ、はい。あのね、インターホンとか、まあ電話で要はあるんだけど、ある話なんですけど、お父さんとよく勘違いされる。ああ。その企業の人とか、まあ、来るじゃないですか、家に。その時に、インターホンで出ると、大人の人に対する、なんていうかね、はいはいはい、その、喋り方をするわけです、相手は、うんうん。で、俺は何を言われてるか全く分からないと。うん、で、俺はもう、必ず、すいません、今、親いないんで、と。うん、そしたら、もう、ほぼ 90% 以上確率で、うん、あ、すいません、お父さんの勝手、お父さんだと思ってましたと。うん、まあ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 、わかるわ。なんかインターホンで聞いたら、お前ほんまにな、お父さんやね。ほんまお父さん。俺すっごく勘違いされる。いや、逆に俺、お父さんをお前やと勘違いしたから。今日お父さん出たからな。今日はお父さんや、ね。今日はお父さん。いや俺今回もちょっと危なかった。俺微妙にいつもなんか。いや、なんかちょっと違うなと思って。ちょっと違う。けど前回は騙された。あれなんでこいつ、あれなんえあれ気づいてないかなと思って、あじゃあそのまま俺無言でおったらちょっと、うん、後からお父さんってことも分かって、あ
あってなってもな、うん、やってもだこれと思って俺めっちゃ無視してみたいやみたいな、ほんまにあれはちょっとやってもだね、うん、うん、本当に申し訳ない、うん、まあなんめっちゃ似てるらしいっていう、うん、さあいいとさあなんかある、うん、いやでもあるとしたらそこまで言うてロリコンではない、はい、俺と同じことを言うよ俺も同じことを言おうとじゃん一緒に語ろうそれは、いや、せいはロリコン、待って待って、なんで俺はやねん、ロリコン、おかしいやん、絶対にロリコン、いやおかしいやん、俺はロリコンじゃない、基本的に自分より低身長は確定、うん、いやそれはだってそうよ、年下、いやそれはそう、うん、いやだから俺同級生も全然行きますよ、同級生より年下目当て、年下目当て、いや俺別にだって2歳上まで行けるもん、少んねえ上が2歳上までいけるもん、上の上限が少ないな、いや1歳か、もう1歳になった、1歳上までになったちょっと大学生はちょっと無理かなみたいな、何やそれ、ちょっと大人、大人な感じがしてる、逆に上の方はええかもしれない、ええまぁちょっとえいと話戻してはいはいはい、はい、ロリコンじゃないと、うん、そうだね、言うてそこまでロリコンじゃないよ、俺はそもそも、なんやろ、まあ、性が目立ちすぎとるだけなんやけど、エイトはなんかそんなロリコンっていうあれは。ロリ担当って書いてあるから、そんなロリコンじゃないの、ロリコンだろう、おめえは。そうなの、いやいやいや。お前ほどではないで。いや、待って、だって、だって俺、こいつと帰るときに、なんか、小学生。いや、ちょ、あの子可愛かったなって言ったことある。恋愛感情持ってないやん。嘘やん、持たへんよ、あの感じはちょっとな、下心あったよ、ないよ、俺びっくりした、ええー、と思って、ないよ、小学生見て2年ぐらいじゃないさ、あれは、いやあれは2年ではない絶対、なんでよ、ちょっと上、なんで5年ぐらいやろ、いやロリコンからしたらそういう風に感じそうですねいややっとしてもそんなさ恋愛感情とかそういうのじゃなくてってことよ、あの感じは俺はちょっと引いたもの、さすがにお前のよりはマシやと思う、いや俺だってお前なんか、うん、アニメの中でも年下って分かった瞬間になんかめっちゃ反応しだすもんお前、うん、いやまず年下って分かる前に、うん、あこの可愛いなって思ってます、いやちゃうやん、え俺こっちよりこっちの方がええって言って、その選ばんかった方が年下って感じた瞬間に、あ、こっちにしようってくら替えするもん、ネタネタネタ、うんうんうん、そういうのネタネタネタすぐくら替えするもん、ネタです、ネタ、いや、こういうのはもう笑いを取っていこうと思っただけですよ、いやいやいや、いやあれはマジでしたね、いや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 、しょっちゅうなんか妹系好きとか言って、うん、それはよく言ってる、妹系が好きで、ちょっと本当にあんまり大きい声で言いたくないないや、そうやる、妹系とか閉じた系好きでも別にロリコンではないや、うん、いや、ロリコンですね、いや、もちろん妹は欲しいっすよで、一緒にお風呂入りたいとか言ってんやろ、お前いや、さすがにお風呂入りたくないけどだって言っとったやん、一緒にお風呂入りたいあれはネタですよ、そらね、さすがにそこまでは思いませんよ、ほんまかな、ちょっとおい、なんだほんまかな、なんだお前らなあ、なんださすがにお風呂はちょっと事件ちゃうかな、こっちが緊張しまう事件やな、事件事件が発生する、いやこっちが緊張してます、そういうの無理やから、いやいや口先だけやから俺、まあなまかな思わすよ、すぐ一線越えそうやな、うん、だから俺は別にどっちみち妹やとしてもロリコンではないや、いや妹おったらしつこになる可能性は俺は 99% あると思っとうけど、めっちゃあるやんただロリではない、別にそんな、だって俺別にな、そんな小学生そんな好きじゃない、まあ、でも大人だってみんな分からんな、そうよ、まだ俺この年やからね、まあこの年やから別に小学生、大人だってまだ中学生に対してそういう気があったらちょっと、ちょっと、ね、中学生がいいやろちょっとわけがわからんいやなんかさ、みんなさ、もう JKJK 言うやん、ああいうのちょっとはって思うよね、何が JK やと、別に JK はな、燃えへんわな、なんか JK って聞くだけ燃えるやつおるやん、燃えないね、おりや、おりや、世間的に、うん、まあまあまあ、まあ、JK って聞くだけでみんな興奮したすやんね、クラスの男子とかみんなそうよ、うん、下がってるやんいやそうやん、いやだから、うん、だからそれ、なんかそういう一緒っていうの嫌やから、余計よね、余計中学生ってなるよ、初行く前の方が好きってことやね、その気持ちがよう分からん、まあ、それはなくもない、JC の方が好きっていうのがよう分からん、
じゃあ JAD の方がいい？いや、いいっていうか、JAD は嫌や。俺はお姉さんキャラは好きよ。やってるやんっていう。ほら、そういうやつ。やってるやってない。あ、ちょっと、これは。認識の違いがあるんじゃないですか。いや、中学生は見たい。俺の理論から言うとですよ、高2でみんなやっとるから多分すぐじゃん。それはさあれやな、陽キャの高2みんなやっとるから、そういうのすぐ出すからね。すぐな、そういうな、すぐ出すってない、すぐ出せやん、そうやってエッチ方向に持っていって、ほんまお前やこれはせいやな。いやそんなことないっすよ。そうやん、そういうことあるっすよ。絶対高2かい。ほんまにやってへんって。みんなやってるって。やってないって。みんなやってますよ。やっとうかやってないか何が違うねん。でもそれは経験の作用。ええやろ別に1回ぐらい1回じゃないやろどうせ。やったやつはみんないっぱいやったんやろ。まあやってんだよみんな、わかるか。俺の理論結構先行やったからな。これで自分で調べとんねん。なるほど。いや、調べとっていうか、だって正解やったよ。見たと。身近に戻るやん。見たと。ね。ということで、まあね、そんな感じですよ。身近で言ったら率低いやろ、だいぶ。いや、けど、いや、言うてやってない、みんな。やってへんやん。やってへんやろ。絶対やったやろ。まあ、そこら辺はまあ、将来、おいおい、自分の目で確認して。自分の目で確認ってないんだよ。ラブコでも通うんか、お前。言っとくかもしれへん。高2か。いや、正解言っとかもしれない、うん、お前が言っとかもしれない、うん、俺、ラブコがあんまり好きじゃない。なんか汚そうやん。お前それはラブコのイメージに対してするやつ。イメージな、俺の勝手なイメージ。あー、はいはい、勝手なイメージだけど、はいはい、ラブコ汚そうやん。いろいろ飛び散ってそうやん。それを頑張ってな、皆さん清掃したわけですよ。清掃してくれとんねな。だから嫌ですね、はいはい、はい、まあ、ちょっと待って、ご質問ね、うん、勘違いされたことある。うん、だいぶ飛躍したな。やっぱ聖もロリコン勘違いですからこれ。勘違いか。誤解です、誤解。JC が好きって言っとったらちょっと危ないんちゃう。JC が好きって言わないか。でもさっきちょっとそういう、まあ、中学生の方がいいかな。ん、いったら一旦ちょっと聞こうぜ、話が進まん。だけど、うん、そうやな。けどさ、あの言うて前も言ったやん、なんか何年生から OK みたいな、そういう話したい。あ、した、はい、それ俺エイトと一緒やからね。俺がロリやったらエイトもロリやよ。ロリコンっていうことだから。好きか好きじゃないかのそういう観点でちゃうよ。難しいな、どういうことよ。いや、なんかお前 JC の方が好みみたいな感じのこと言っとって。年下やからね。いや、そういう年下じゃあ、ええ感じの年下やん。ちょっと認識がしづらいねんな、ちょっと。いや、まあ小6からはええやん。そっからもうゾーンよ。もうなんかわけのわからんゾーンで高3までよね。はあ、なんかわけのわからん。だいたいそんなもんでしょ。ね、だいたいそんなもんです。はい、大人なんでそれが変わってなかったね。まあそうやね、大人ってからですよ。大人ちょっと確認しよう。そうですよ。今はまだこれセーフですから、うん、全然、うん、はい、大人ってどうですかよ。まあ、大人でもこれやってるか知らないけどね。やってます。やってます。いや、わからんよ。一人でもやってますから一人でもやってる。一人、まあ、ラジオはどうかわからんけど、うん、まあラジオは一人になった可能性があるから。一人でラジオか。おるやん、一人でラジオやっと。ほら、ちょっとあんまり好きじゃないな盛り上がれる自信がねえな。頑張って一人で。頑張れ。配信とかやったらまだしもね。じゃあ配信の中でやったらいいやん。その雑談みたいな感じの時にまあ戻しましょう。戻しましょうか。しましょう。はい、という感じでした、はい。俺らはロリコンじゃなくてお父さんに間違えられると。はい、そんなことはないんですよと、はい、ね、いうわけでした。はい、はい、いやー、ありがとうございました。ありがとうございました。ね、皆さんも誤解が解けたかと思いますけど。うんうん。そうですね、あのこのメッセージ一覧ですね、うん、だからあのなんか変なの届いてるんですね変な、これは多分あのあれですね、あのそういう何ボット系ですね。ああ、ボット系でね、はい、こんにちは、私19歳の女の子です、オンライン、うん、ここで私と一緒にトメトメトメURL が貼ってありまして、はい、うん、それは無料です。いや、もう日本語よ私のニックネーム
ジュリー。つ。なんて書いてある。ほら、ジュリー、ジェツ。どこだ。ジュリアージ。この人が2つですね。2つなんかニックネーム同じやい、うん。マンゴーさんとブドウさんっていう。匿名ブドウさんと匿名かこれと思いながらね。うん。これボットなんで皆さん気をつけてください。はい。はい、あと19歳は私の好みじゃありませんって送りたいですけどね、これ。ね。とりあえず顔を送ってくださいって言いたいね。はい。まあね。興味あるんかいや。いや、興味は別にねえよ。え？え？その無言？はい。はい。そんな感じです。どんな感じだね。はい。さあ。さあ。さあ。なんか深刻な相談が。お？はい。辛い時、どうしてますか？辛い時ですか。辛い時どうしてるかという。エイトの聞きたいね。エイトのそうだね。辛い時。うん。辛い時な。そんなに辛い時でもないからな。俺めっちゃあるわ。俺もあるね。超あるわ。いやストレス溜まる時はあるけど辛い時っていう。あんまりお前だってね、そんな、うん、ね、なんか無感情な感じ。いや無感情ではないよ。いや怒りはするけどなんか抱え込まない、ね、そうもうなんかストートーンみたいな。でもそうやな、音楽とか、ああ聞いて、あ、はいはいはい、音楽聞いて俺全然紛らんねえんだよな。辛い時か、イライラじゃないもんな、うん、辛い、イライラではない、辛い時か、うん、ああオッケーオッケー、辛い時何してやろな。俺辛い時ね、とことんそれに悩んで何も手つかん人やから。もう何かあったらもう、はあ、やったことだ、何や俺何か悪かったんかって言って、ずーっと考えて俺ほんまに何も手つかん。だからもう YouTube とかも画面開いただけでファーってしろ、うん、ほんまに俺だから何もしてない、だからぼーっとしと、うん、だけど唯一あこれやったら紛れるなってやつは、うん、動画見るはあるけど、なんかな、動画見とったら、なんかな、ふとした時に思い出す。だから、終わったら、みたいな、はい。CM とか来たら、もう思い出すから、うん、しかも CM 結構、スパンが短いやん。結構思い出すから、うん、小説読む、うん、あ。めちゃめちゃ忘れる。けど、小説読め終わったと、はぁって。どっちみちにしとっていうね。どっちみちに。けど、気持ちはやらがね、落ち着くから、ね、はい。小説は落ち着くから、うん。いいですよ。ぜひとも。辛い時にはどうぞ。はい、どうぞ、タカト。俺最近あったからね、結構鮮明なんですよ。お、何？結構俺病みよ。めちゃめちゃ病んでる。お前あんま辛いとことなさすぎるな、お前。いや、ごめんな。自分中心でポワーンってやってますから。ほんまに。いや、俺相当病んでるで。病んどんか、この状態で。いや、お前が病んどったら俺かなりやで。かなり？うん。いや、ね。まあ、とりあえずね、うん、まあ、もう俺先週ね、あ違う今週ね、うん、先週今週か、まあ、ちょっといろいろ大変だったんでね、まあ、ちょっと病んでたんですよ、はい、うん、何を考えてたかと、うんうん、自分が死ぬことわけわからんわけわからん。それはどういう死ぬ方向なの。やばいやばい、辛い時に死を考える。やばい、死考えて。逆に死を考えて気持ちを落ち着かせる。いやもう死ぬことしか考えてもない。それは殺される方向なん。自分から。自分から死ぬ。いやけど、あ、それで思い出したわ。俺も言うてめっちゃ辛い時あった。その時は、うん、俺死んだら何人の人が悲しんでくれるやろうって考えとったね。それはあるわ。うん、俺ここで死んだら。どんだけ人に悲しまれるやろってめっちゃワクワクしとった時あるね。ワクワク。うん、やばくないちょっと。いや、どれだけ、いや、だから、思わへん？どれだけ俺を必要としとう人がおるやろみたいな。いや、思ったことはない。俺死んだら、あ、何もなかったかのように流れるんかなみたいな。ないなぁ。だから俺そう。あるよ。だって自転車じゃないから、あ、俺ここぶつかっていったらどうなるやろ？思うもんね。よう思うわ、それは。まあまあまあ、うん、
死ぬことを。あ、これぶつかったら楽になるかなですよ、ね、あと死後ってどんなんやろみたいなね。それは考える、考える、それは考えるけど、で死んで死後、まあ、生まれ変わるのかどうなのかも、誰が俺にね、俺の思ってくれるのか、あの、そういうのは考えたことない。考えますね。ぶつかって死んだ後のことだけしか考えへんな、考えるとしても。考えへん、考えへん、だって俺が死んだ後やで。うん、ほんまに俺悲しんでくれる人って俺をさ、うん、ね、ある程度の評価を置いとったってことや。うん、それがわかるわけですよ。うん、だ死ぬのも悪くないなと。うん、まだ俺ちょっとやり残しがいっぱいあるから、うん、まだ死ねんだけどまだやめとこうと思って、あとちょっとお母さんに悲しまれさせるのはなって。ああ、それは俺まだ何もできてないから、うん、とりあえず最低限親が死ぬまではちょっと死にきれへんけど、いや、まあ死んだとしてもある程度恩返ししてからやなって思った、うん、まあなんかしてからみたいな。めっちゃええ話になってる時だ辛い時どうするかっていう、まあ、で、まあそれでね、はい、まあ、もう気持ちがもうしょっぽーなってると。お、うん、もう俺は、まあ、2つあるよ、うん、まあ、1個は生と一緒、まあ、小説読む、あ、結構紛れるよほんまに本読むの、うん、ほんまに本はな読んだ方がいい、うん、まあ、別に漫画でも俺はええと思う、うん、まあ、めっちゃ気紛れるでほんまに。まあね、まあ、もう1個がね、うん、寝るあ、逆にこれはまあそれはな 俺自身がやけど、うん、そのなんていうん、もう結構忘れやすいねんって俺、うん、そうやね、結構もうすぐえって忘れるから、そうやね、だいたいね、もうその深刻に悩んどっても、うん、だいたいまあ 2,3 回寝たら、まあ、忘れんねん早いな早いよ、何日も悩むからね、悩むのも早いし、悩みなくなるのも早いな。それ深刻な悩みなんかほんまにほんま、数日で忘れる。3日続いたら長い短いやろ次1週間続くよ。いや1週間絶対無理、もうやったら俺1日で治るときあるし。まず俺寝る前とかバリバリ考えるよ。これで布団の中入ったらめっちゃ考えへん逆に。あー、なんか俺悪かったかな、あーって考えるよ。布団入って寝て起きたらふうやもんあと俺マイナス思考がバリバリやから俺、あ、はい、まあまあ、すごいマイナス思考やし、あと考えすぎって言われるし、うんうん、え、人種過剰いやだってそうやろ考えるやろ。じゃあお前らなんかちょっと気楽やな。うん、そんなに気楽あんまり悩んでてもね楽しくないからね人生。いや羨ましいわ直そうにも直せへんねん。そんな気楽ちゅうほど気楽に考え込むで俺も。でもねえ、そのバカにしような感じで。ええー、そうっすか。うん、そうでしょ。うん、そうなんですね。うん、まあ本を読みましょう。そうやね。結果的に本を読んだらいいですよと。え、でもこの3人普通に本読むよな。うん、読むね。陰キャですね。いや、本読んだら陰キャは偏見。それは偏見やわ。うん、まあ俺実際学校で喋る友達いないんですけどね。はい、ということで、ね、どうしてくれんねんお前いやもうみんな一緒、みんな一緒、そんな一緒一緒、いやそんなもんない、うん、えいやまず俺は別に喋ろうとせんだけやから一緒に、うん、いや別に喋りかけれるよ、うん、まあ、もん喋ろうと思ったら喋れる、あの気分が乗れば喋る、うん、ただ乗らんかったら、あ、あ、みたいなそんな感じ、うん、そんな感じやね。それでもちょっと空気読めんやつとかな、もうどんどん喋りかけ、俺しんどいなと思いながらね思ったりしますけど、やめてくださいって、ね、やめてって言いたいですね。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。どうぞあんまり悩みすぎずという感じですね。まあ悩んだら読書をしよう。はいはい、はい、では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 続いて最後にしましょう。はい、クラスメイトにアイドルがいたら話しかけられそう。まあアイドルがいたらと、うん、あ、じゃあアイドル男女どっちかにもよるしね。でキャラにもよるな、そいつの。そうやね、うん、男のアイドルは別にどうでもええな。喋りかけられそうじゃなくて喋りかけたくないですね、うん、男やと、うん、可愛い女の子やったらまあ外見守るえ、何？いや男の方は私は若干話しかけやすいかもしれない。えー、やだ。いや喋りかけるんやったらできるやろ。いやタイプによるけどな、ほんまに。え、
そっち系タイプ、いや、そういうタイプじゃない性格っていう意味で、ああ、それ性格で、まあまあそこまでアイドルでもそんなどう言ったらいい、活発的じゃない人もおるやん、うんうん、まあそういう人やったらまあ話しかけれるかなっていう感じや。なるほど、同類の匂いがしたらとどういうことやん、言い方だよな、言い方が悪すぎやろ、言い方がなトゲあったな、あとはまあ、だから同じような話できそうとかそういうのやったらまあ話しかけるかな。多分こんなか、この質問でもアイドルは多分ジャニーズ系とかやろ、おそらく。うん、いや俺はやっぱり AKB とか、うん、ジャニーズを前提にして俺は話をした。ジャニーズはちょっと嫌いのかなと。おっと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 出ちゃったよ最近ジャニーズちょっとブス、おっとおっと、じゃあやめろやめろほんまにやめろ、やめろやめろやめろ、使うけどいやまあ俺ジャニーズあんま興味ないからごめんなさい。俺も興味ないね。えけど嵐とかはね、うん、まあ、いいと思いますか。嵐はまあ面白いから、おっさんも面白いとは思わんけど、おっさんも別に面白いかはどうかは分からんけど、まあいいね、うん、うん、けど俺、うん、あのジュニアはちょっとね、あんまり好きじゃないね。なんかちょっと、ね、なんか腹立つ、うん、な感じするやん。腹立つか、うん、言ったあんまり言ったらあかんね。うん、いいと思います。あとはちょっと闇を持ってそうやね、あいつら。そう。うん。なんかあの多分ギスギスしてそう。ああまあ。なんか裏ギスギスしてそうやろ。あの多分病んでるって。うん、まあまあ、変近頃のさ、女子大体病んでるみたいな感じよ。え、ね、ジャニーズジュニア、ジュニアじゃないよ、うん、ジュニア、あの大体病んでると思っとんよ。で家で多分リスカしとんちゃうかっていう、ね、それ考えすぎやろ。それ病んでると思うね。そんなに病んでる、絶対腹ぐらいだよ、やってそう、あれ人によるやろ、それは腹ぐらいと思うね。そうか、性格悪いからね、顔だけだな。やめたりやめたり、どうせみんな顔だけよ。ええー。この世界顔だけですよ、本当に本当に。顔良ければね、だいぶ得しますよ。まあまあそりゃね、うん、顔いいだけだって金稼いどんやもん。うんうん、タトゥーだけで金稼いどんやもん、何なの、うん、なんだ、うん、まあ性はジャニーズが嫌いと。大好きです。あれ急にこびり出す大好きですよ、あれね、愛してます、愛してます。おかしい、質問戻そう、はい、どうですか、話しかけられますかっていう感じですね。ん、話しかけられますけども話しかけませんってことですね。俺は関わりたくないってことですね、うんうん、めんどくさいめんどくさいめんどくさい。まあ俺は性格、まあ、趣味、まあ、だいぶおもろいやつとかやったらね、うん、早いけど、うん、まあ、多分話しかけない、うん、話しかけようと思ったら別にできますよ、うん、感じですね、はい、感じですね、はい。じゃあもし AKB やったらどうする、 AKB っていうかあの女性アイドル系、うん、あそうやったらどうですか。三次元興味なし終わりそうだね、うん、君はそうだった、もう1ミリも興味ない。そうだ、君に何をしても意味なかった、これはないな、うん、あまり意味のない質問を最後持ってきてしまった。そうやな、うん、高田には意味がない。そうだ、うん、興味ないもん。でもええー、けど絶世の美少女で、じゃあ絶世の美少女、所詮三次元だろ、なめすぎやぞお前、ほんまに出た、ちっちゃい頃からな、いい顔ばっかり見てっとうからかもしれんけどほんまにまあ、まあまあまあ二次元ばっかしか知らないっていうところもありますけどね、うん、そんなに可愛いやつがいるのかと。いや、おるって、お前の家族はおるだろ、それはお前だけだろと。俺だけじゃねえだろ、世界共通だろ。いや、それはちょっとちょっとちょっとねえまあまあまあ、またちょっと話がずれてるけど、はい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 、エイトはアイドル系興味ない、女子の興味、ちょっと待って、今それも話してると興味じゃない、これ話しかけれますか、話しかけれますか、うん、急に興味あるのみたいな、なんかおかしいな、そのねえどうなんですか。でも内容がないや、話しかけるとしては
CD 買いましたとかじゃあかんの。いやあるやろ、今日何色のパンツ履いてるとか。そらそれはお前や。何やん、お前やるかいや。110番いるな。110番いる。これは110番いるな。いらないっすよ。僕は白色が好みだけどな。どうだいつって。黒だね。ああ、黒か。ちょっとあなた、やってるね。何それ。絶対やってるね。黒パンツ絶対やっとる。いや、その偏見が俺には分からない。ちょ、性の偏見すごいな。すごいな、偏見が。黒パンツで大体スケスケやろ、どうせ。意味が分からん。やば、ずれてる。こいつ、ほんまだいぶやばいな。そんなことは思ってませんよ。AKB 大好きです。あ年上、うん、イン。悩むなや。ロリオランで、イン。別にロリオランとか、別にロリ好きではないですから。はい。さあ、ということでね。はい。はい、はい、まあどうなんですかということですけど、うん、あまり興味ないと、うんうん、3次元に興味ないという結果でした。え、そうなん、パクらんといて。はい、結果3次元に興味ない俺らさんにはっていう。え、ちょっと待ってに、いや、エイターまだちょっと3次元に興味がないわけじゃないからね。俺はエイターはまだギリギリ好意持っとったから。ん、ちょっとおーい、そうだね。まあみんなじゃあ3次元にめっちゃ興味あるということで、8だけね。うん、いや俺もないけど、うん、ないけどな。え、あっ、せそ、あっ、はい、せいがいきましたんで。あっ、これはカットだ。はい、せいがいったんで完全にカットだ。じゃあここら辺で終わるか。ここら辺で終わります。あ、はい、あ、だだだだだだだ、あかんかんかん、何、はい、ちょっとせいのあいぎ声でね、ちょっとあいで言ったよ。いや、カットできになるか、そこで笑った。はい、いや、カットできんで。いや、いや、ここで笑うしかない。ちゃんと入れよ。やるよ、ちゃんと入れよ。カットするあれも入れよ、ちゃんとちゃんと入れなあかんて、やっぱり。ジンジンを、あ、ちょっとそれはどこに入れるのかい、どこに入れるんだい、あ、あんな。ちょっと、あかん、ちょっと待って、お前らテンションがちょっと深夜やってんのから。ほんまにあかんで、ほんまにあかんで。俺だけやもう残っとんの。え、なんで一人だけお前正常ですよ感出しと。正常や。なわけねえだろバカ野郎。いやいや、正常やん。正常じゃないですね。いや、正常やん。うん、正常やね。よっしゃ、オッケー。同意もらったから正常って。あ、俺？うん。同意した俺。同意した。今同意した。そんなだってな、ちょっとタイの話を連呼されてもな。俺ちょっと弱かかるな。タイ。タイのね、タイ、そう、タイのこと言われても正常正常って大好きか、お前は。ほんまに正常に馬乗り、ほんま大好きか、お前シックスナイン、ほんまに。タイの話を急にしだすな、お前一気にさ、変な方向に持ってやめてくれよ、俺ちょっとどう反応しようかと思って、もう突っ込んどこうと思って、一応なんで一気にシックスナインの方向に持って行く、おかしいやろ、やめて。あ、もっとあったか、持っていく方向がおかしいやん。びっくりしたわ、びっくりした、俺もびっくりしたわ。びっくりした、さっきまで俺も全然何もそんな変なこと言ってなかったのに。言ったやんか、言ってるな。言ってるよ、急にタイの話とかも。なんでタイの話だったん、困った、お前が正常正常言うから。いや、そんなお前の心が汚れとんねん。汚れてんねん、そのお前の正常って言っただけで反応するその心がもう汚れとんねん、お前は。汚れてる、めっちゃ汚れてる。もうこっち見ながら似たいんと笑いながら成長成長うっとか言っとか、ほんまにもうほんまにもうびっくりして、もうこいつ改ざんしすぎやろ。成長成長うふなげたやろお前。カットすればこっちのもんだ。もう怪しさまんまよ、まんまよ、お前待ってやろ。お前やばい、それやばい、お前急にお前やばい、それはやばい、持ってきすぎやん。そういう意味じゃないやん、大好きやん、もうちょ、ダメよ、本当にほんま大好きやん、お前男子高校生か。男子高校生ですよ。なんやったらもう2年生ですよ。思春期か、お前らは。思春期よ、下がってますよ。下がってはねえな。いや、もう路線がすっごいずれるけども、もうずれまくりよ、もう。まあ、ありがとうございました。楽しいね、やっぱり質問をくれたのはほんまに結構おもろがね、うん、いいね、質問って。
やっぱ俺らが考えるよりね、脱線しすぎやけどな、ね、完全にもう全然知らん人からポイってくれるのが楽しい ね、 やっぱいろんな人からね、いろんな思考を持った人からの質問、うん、おもろいわ。はい、はい、まあこんな感じですかね今回は、はい、かなり話しましたが、うん、今回はこんな感じで、はい、うーい、ということで終わりたいと思います。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。おやすみなさい。おやすみなさい。おやすみなさい。バイバイ。バイバーイ。いい夢見ろよ。あらよ。